はい、皆さんこんにちは、トラステアです。今日もやってきました、宿に泊まろうシリーズということでね、早速ですけれども今日のホテルはこちらです。コンフォートイン京都四条烏丸店ということでね、早速チェックインしていきましょう。今日のお部屋は214号室こちらかな、あった214号室よいしょーと。はい、今日のお部屋に到着しました。コンフォートイン京都四条烏丸店、本日のお部屋はシングルルームのダブルベッド仕様です。部屋の広さはこんな感じ、まあ、ここにね大きなダブルベッドが置いてあって、でここにねあの椅子スペースがあるのが嬉しいですよね。椅子が2つあってね、あのここで座ってのんびり過ごすことができますよ。で反対側から見た景色はこんな感じ。テレビはね立派な大きなテレビがありますね。こういうねちょっとくつろぎスペースがあるのが嬉しいですよ。でこっち側がユニットバスですね。うん、あユニットバスはねすごく清潔感がありますね。結構ねシックなデザインをしていますよ。でバスタブもついているといった、まあ、よくあるビジネスタイプのホテルのユニットバスですね。でねトイレも当然ウォシュレット付きです。でねここに置いてあるアメニティはね歯ブラシしかなかったんですよ、まあ、歯ブラシとあとねひげ剃りとかフックシーとかそういうのはあるみたいで、そういう必要な人はねフロント前のところからご自由にお取りくださいといった、まあ、そういうセルフスタイルのサービスとなっています。でねちなみに僕も取ってきたんですけれども、ナイトウェーは寝巻きですね。寝巻き、寝巻きもねフロント横のところから各自取っていくっていうスタイルでしたよ。でまあポットがついてて、冷たいグラスとであったかいもの用のグラスとで、まあ、お茶がね、粉を溶かすタイプのお茶ですね、煎茶。で、ここに金庫があって、で、冷蔵庫。冷蔵庫は自分で作るタイプかな、これですね。これでね、冷蔵庫がつきました。まあ、あとはね、最近よく増えてきたのか、ここにほらほら、ここにもついてますよ。USB タイプのね、差し込み口、充電コンセント。これあるとね結構便利なんですよ。最近増えてきましたよね、この USB コンセントがついているホテル。であとはねここに、消臭スプレーもありましたよ。消臭スプレー、あとはね冷房も個室空調タイプで好きな温度に設定することができます。今日ねちょっと暑いんでもう早速冷房つけていますよ。まあ特別豪華さはありませんけれどもね、清潔感は十分ありますし、本当にね必要なものは全て揃っているといった、ね、ビジネスホテルの王様みたいなそんな感じですね。あとね窓からの眺めですよね。窓からの眺めはね多分あんまり良くない感じですかね。ちょっとねここにねあのストッパーがあるんですよ。鍵を持ってないとねここを回すことができなくて、ここ押せないんですよ。だからねちょっとストッパーがあって窓を全開にすることができないんですけれども、まあ、残念ながらねあの窓の外はこのような感じ、隣のビルが映っているっていう、まあ、そういうことですね。まあ、街中なんでねこの辺りは仕方ないかと思います。まあ、でもねあのよくあるビジネスホテルとしてはねこのテーブルがいいですよね。まあ、テーブルとこの椅子とこれはね使い心地良さそうですよ。今日もね後でここのテーブルでねあの晩御飯を食べて食べ飲みしたいと思います。こんな感じ、今ねちょうどあのこの椅子のところに座っていますよ。テーブルと椅子結構ね使い心地良さそうですよこれは。うん、後でここでね食べ飲みしようと思っています。でねさっきフロントの方にウェルカムドリンクっていうのがあるって聞いたんで、ちょっと下の方に行ってドリンクいただいてきましょうか。まあ、お酒はないみたいなんですけれども、ソフトドリンクかとは思うんですけれども、ちょっとねせっかくなんでいただいてきましょう。ということで今から1階に降りていきます。建物の中もねあの他のお客さんの顔が映らなければ OK ですよということで撮影の許可もいただきました。ということでねこれがなんかラウンジのスペースみたいです。これをねフリースペースとしてね個人に使っていいみたいですよ。今回僕はね、スズマリプランであの予約したんですけれども、まあ、朝食付きのプランにした方はなんかね、ここが朝食会場となるそうです。で、これがね、ウェルカムドリンクのサービスみたいですね。リフレッシュドリンクと、それからお水と、まあ、コーヒー系、コーヒーアメリカのエスプレッソということでね、あのコーヒーをいただくことができるみたいですよ。あ、で、ここにね、紅茶とかもありますね。このね、この格子状のやつがね、京都の町屋感を演出してくれていて、なんかね、いい雰囲気がありますよね。ちょうどね、今街行く人がほらほら、こんな感じで歩いていきますよ。あ、いい感じ。この眺めいいですね、ここから見る感じ。京都感がありますよ。まあ、これといってね、特に何かあるっていうわけではないんですけどね。
現在時刻はね15時50分ということでね、他にお客さんは誰もいないので、こうやってねのんびり過ごすことができますよ。ちょっとねせっかくなんで、このねリフレッシュウォーターを、リフレッシュドリンクをいただいていきましょうか。これがねリフレッシュドリンクです。よし、ゴミはゴミ箱へということで、こちらの方にポイッと、なんか地図がありましたよ、地図で。これね多分毛糸で作ったんですよ。毛糸でね、ほら京都の通りを表しているっていう、そういうやつですよ。すごいですね。これがね烏丸通り、そして四条通りとね、こうでね、今いるところが錦小路通りということで、ここにねホテルがありますよっていうことですね。いや、なかなか面白いですよね、この毛糸で作るっていうの。おお、なかなかねこのいい感じの京都館の生け花がありますね。自動販売機はこんな感じ、ソフトドリンクばっかしなのかな。600ml のねアクエリアスが160円、まあ、お茶も160円、まあ、あの缶のねあのコカ・コーラも130円と、まあ、よくある一般的な価格でね。でここにね電子レンジもありますよ。電子レンジと、それからね無料の製氷機とあって、あとはねこの建物なんですけれども、このホテルはね全室禁煙ということで、おタバコは吸えないんですけれども、ここにね喫煙ルームがありましたよ。喫煙ルーム、まあ、おタバコどうしても吸いたい方はねここで吸ってくださいという、そういうことですよね。ちゃんとねエアコンもついてますよ。大浴場もあるみたいですね。大浴場も、営業時間は午後3時から夜中の12時まで、朝は6時から9時までということでね。はい、今ね大浴場のところにやってきました。ちょうどね誰もいないということで撮影の許可もいただいたので、ちょっと中に入ってみましょうか。ラッキーですね。ということで大浴場に入ってみます。こんな感じですよ。こんな感じ、まだね誰も入ってないので、下も地面も濡れてないですね。はい、これがねコンフォートイン京都烏丸店の大浴場です。あ、なかなかいい感じですね。ほらほら、おお、すごいいい雰囲気ですよ。広さもね結構十分な広さ、ビジネスホテルのね大浴場としては結構いい方なんじゃないでしょうか。この光もねすごいほらほら綺麗ですし、窓の外にもねちらりとね緑が見えてて、植物が、これは楽しそうですよ。十分ね足を伸ばしてゆっくり伝うことができそうですよね、これだったら。ほらほらこんな感じ、これはね後で楽しみです。洗い場の数もねこんな感じで、1,2,3,4,5 とね洗い場の数は5個あります。でね、ここにシャンプー、コンディショナー、ボディウォッシュということでね、ちゃんとほらほら3つ独立してるんですよ。これ嬉しいですよね。いや明るくてね綺麗で快適ですよ。よし、ということでねこれが大浴場でした。すごい清潔感バッチリです。タオルとかはねお部屋で持って行ってくださいってことなので、ここに置いてないんですけども、櫛とかねあのひげ剃りなんかを置いてありましたよ。あ、なんかねフットマッサージャーっていうのがありましたね。これ多分無料で使っていいのかな。ほら足のマッサージ機が置いてありました。これ優しいですね。はい、建物の中の案内はこんな感じです。どうでしょうか。なかなかいいホテルですよね。これでね素泊まりで1泊いくらだと思いますか。なんとねこれで1泊4200円です。むちゃくちゃねお得ですよね。でね今回もねまたまた京都魅力再発見旅プロジェクトというね京都府民割引のキャンペーンを利用してきました。ということでね、通常価格4200円のところ、京都府民割引を利用して2000円引きとなって、支払い額は2200円でね、支払い額2200円なんですけれども、さらにねまたこれがもらえます。京都応援クーポン、2000円分のクーポンをもらいました。ということでね、実質今回のこの宿の料金は200円です。いや、むちゃくちゃお得ですよね。よし、じゃあ晩ご飯買いに行きましょうか。よし、じゃあね今から晩ご飯を買いに行きましょう。でね、どこに買いに行くかというと、いつもの定番コースとなってまた申し訳ないんですけれども、錦市場に行ってこようと思います。現在時刻は16時8分。ちょうどねこの1個前の動画でもね錦市場に買い物に行ってきたんですけども、その時はねちょっと夕方遅くって、5時半とか6時前に確か行ったんでしたっけ。結構遅いめの時間に行ったんでね、あの市場閉まってたんですよね、ほとんど。今日はね4時過ぎ、まだ4時10分ですからね、
今の時間だったら空いてるかと思います。ということでね、前回のリベンジで錦市場でお買い物していきましょう。ちょうどね、あの宿の前の通り、ここがね、錦小路通りっていう、錦通り市場と同じ通りなんで、このままね、ひたすらまっすぐ行ったらたどり着きますよ、錦市場。いや、今日はね、それにしてもむちゃくちゃいい天気ですからね。今日は4月の25日月曜日です。現在時刻は16時11分。今からだったらね、錦市場に行ったらきっと空いているでしょう。ということで、前回のリベンジです。はい、到着しました、錦市場入り口。よし、ではね、ここから錦市場の旅スタートです。お、今日はね、やっぱり空いてそうですよ。さて、何を買おうかな。お、にぎわってますね。現在時刻は4時15分ということでね、ホテルからね、もう10分かからずここまで到着しましたよ。やっぱりね、お魚食べたいですよ、お魚。この前ね、あの琵琶湖産のね、本もろこがちょっとね、いまいちだったかもしれなかったんですけれども、多分ね、本当はもっと美味しいと思うんですよ。また売ってたらね、ちょっとなんか琵琶湖の魚ね、この美味しさを伝えたいということで、また買ってみたいですね。売ってるかな、どっか。この辺とかね、いろいろ売ってるけど、ちょっとそのまま食べるっていう感じではないのかな。調理する前提のものとかもありますからね。あ、ここもね、お魚屋さんかな。あ、ここも多分また琵琶湖のやつですね。あ、琵琶湖天然のやつ売ってますね。やっぱりね、市場に来るんだったら早めに来た方がいいですね。ね、今4時台だったらね、いろいろ選び放題ですよ。こっちは漬物。とりあえずね、一通りブラッと見ていきましょうか。お肉屋さんとかもあるしね。これでそろそろ全部回ってくるのかな。ちょっと一番奥まで行っちゃいましょうか。ここがね、一番端っこのところです。ということでね、このまままっすぐ行ったらね、錦天満宮っていう神社があるんですよ。ちょっとね、神社の方までせっかくなんで寄っていきましょうか。寄り道ということで、ちょっとね、入っていきましょうか。錦天満宮商店街の中にね、こういう神社が佇んでるのって、なかなかね、いい雰囲気ですよね。立派な提灯が置いてありますよ。水もね、ちょろちょろと景気よく出ています。こっちの奥の方はこんな感じ、特にね、何もないですけどね。こんな感じでビルに囲まれた神社っていう感じですよ。このね、都会の中の緑ってなんか楽しいですよね。木でできた鈴みたいなやつ、音は鳴らないから鈴っていいのかどうかちょっとわかんないんですけれども、なんかぶら下がってますよ。なんかあそこにね、木の実がなってますね、木の実が。ちょっとこうやってみましょうか。ほらほら、なんかね、木の実がなってますよ。ちっちゃいさくらんぼみたいなやつ、なんかな、これ。よし、楽しかった、楽しかった。ちょこっとね、こうやってなんか寄り道するとなんか楽しいですよね。ほら、あ、すごいね、ここなんかドラマチックな風景が見えますよ。行き交う人たちのね、こうやって影を見ながら、あ、すごいドラマチック。このね、夕日に向かって進んでいきましょう。じゃあね、もう一度錦市場に入っていってお買い物していきましょうか。お、やっぱりね、川魚ですよ、川魚。琵琶湖さんのね、魚にリベンジということで、お魚買っていきましょう、川魚。この前ね、ここで買ったんですよ。川魚のどよというお店ですね。よし、もう一回ね、今日も挑戦していきましょう。はい、買ってきました。川魚の豊というお店でね、琵琶湖のお魚を買ってきました。もう1枚ね、1000円分残ってるんで、もう1枚どっかで使いたいですね。はい、またね、もう1個魚屋さん見つけたんで買ってきました。さっきはね、川魚買ってきたんですけれども、今度はね、海の魚を買ってきましたよ。はい、やってきました、フレスコ市場烏丸店。ここでね、ちょっとお酒とか飲み物とか買っていきたいと思います。はい、部屋に戻ってきました。ただいまーと。いやね、今日はなかなかいいものが買えましたよ。こんな感じでね、バッチリと冷蔵庫に冷やしてあります。よし、じゃあ今からお風呂に入っていきましょうか。お風呂のね、このタオルとバスタオルと、それからね、このパジャマのセット、このお風呂セットはね、お部屋から持っていくということになっています。このパジャマはね、あの1階のフロントロビーのところにあるんですけれども、このタオルとバスタオル、この2つはね、お部屋から持っていくということになっています。ではね、今からお風呂に入っていきます。はい、今お風呂に入ってきました。やっぱりね、大きいお風呂に浸かると最高ですよね。よし、ではですね、お風呂上がりに一杯いただきましょう。さっき買ってきましたキリン一番搾り、ちょっとね、大きいやつ買ってきましたよ。このグラスに入れていただきます。おお、むっちゃ泡だらけ。
ちょっとね、ここで泡を一回減らして2度注ぎ、ちょっとね、またまたあの泡だらけになってしまいましたけれども、ではいただきます。はあ、やっぱりね、お風呂上がりの一杯は最高ですよね、うん。今日のセットはとりあえずこちらです。これがね、中落ちマグロで確か200円ぐらい、これがね、シラウオのお刺身ですね、確か350円だったかな。そしてこちらがナマコです、これも確か350円だったかと思います。そしてこれがね、琵琶湖産の鯉ですね、鯉、鯉の旨煮って言ってたかな確か。そしてこれもね、琵琶湖産の小鮎ですね、小鮎のなんか甘辛煮っていう、ちっちゃい鮎を甘辛く煮つけたっていう、そういうやつですね。よし、ではですね、錦市場セットいただきます。ちょっとまたね、一口ビールで潤して、まずはね、この中落ち、マグロの中落ちからいただきましょうか。これね、200円で結構お得ですよね。結構身がたっぷり入ってますよ、ほらほら。ちょこっとわさびをつけて、うん、おー、すごいね、身がねっとりしててめちゃくちゃ美味しいです。うん、中落ちってことでね、結構多分お得な部位のね、あの寄せ集めだと思うんですけれども、こんだけ入っててね、あの200円だったらだいぶお得かと思いますよ。そしてね、これシラウオ、このシラウオいただきます。もみじおろし付きのポン酢がついてたんでね、これでいただきます。うん、結構ね、こんだけちっちゃい魚なのにね、歯ごたえがシャキッとあってて美味しいですよ。歯ごたえっていうほどのあれでもないんですけども、なんかね、ちゃんと身がしっかりとしてますね。なんかふにゃふにゃっていう感じではなくって、結構ね、身がしっかりジャキッてしてますよ。そしてね、これはナマコですね、ナマコ。僕ね、結構ナマコ好きなんですよ。あの、おつまみにいいですよね、ナマコ。ナマコの味自体というか、ね、ナマコのこの食感と、それからポン酢を食べるっていう、まあそういう味わい方ですよね。ものすごくね、別にナマコの味が美味しいっていうわけではないんですけれども、このね、ちょっと癖になる食感と、それからポン酢の味がね、あのお酒のつまみっていう感じがします。よし、あ、これぐらいのね、泡の感じがバッチリだと思いますよ。問題はこれですよ、これ、鯉ですね、鯉、鯉の旨煮っていうやつなんですけれども、鯉の身とそれからね、卵がくっついてるんですよ。これがね、どんな味がするか。この前ね、あの鯉の洗いっていう、まあ、お刺身みたいなやつは食べたんですけれども、今度はね、煮つけたやつ、煮込んだやつですよ。これをね、いただきたいと思います。これでね、川魚リベンジとなりますでしょうか。すごい身がしっかり煮込んであるからか、結構硬いですね、これ。こんな感じです。これ鯉の旨煮、鯉の身ですよね。結構綺麗な身の色をしていますよね。こうやって見たらね、なんかブリとかそんな感じに見えますよ。よし、では鯉の旨煮いただきます。うん、お、普通に美味しいですね。思ってたより普通に美味しいです。まあ鯉はね、やっぱりそんなに癖とかないのかな、臭みとかあるのかなと思ったら全然ないですよ。いや、まあ全然ないって言ったらちょっと嘘になるかもしれないですけども、うん、気にはならないですね。やっぱりね、なんか結構煮込んであるからか、味付けがしっかりしてるのかな。で、食感はなんかグニャって感じ、ぐしゃっていう感じ、ブリとかみたいに、身バラね、じゃ、身バナレ、ブリとかみたいにね、なんか身バナレがいいっていうわけじゃなくて、なんかね、なんて言ったらいいのかな、ぐしゃってした感じですね。あんまり美味しそうに聞こえないかもしれないですけど、そんな感じの食感です。でもね、うん、パッと見は美味しいですけど、やっぱり、口の中でずっと味わってると、うん、やっぱり池の香りがしますね、池の感じが。これが淡水魚のやっぱり運命なんでしょうか。ではね、もう一つこの小鮎ちゃんをいただきましょうか。これ美味しそうですよ、ちっちゃい鮎。これこれ、ちっちゃい鮎。ああ、美味しいですね。やっぱり鮎はすごいですね。まあ鮎って言ったらね、やっぱり川魚でね、唯一と言ってもいいほどね、スーパーとかにも並んでますもんね。なかなかね、やっぱり川魚ってスーパーとかね、一般的にはちょっと並んでること少ないですけれども、鮎についてはね、別格ですもんね。いやー、ところでね、大浴場やっぱり気持ちいいですよね。大浴場結構ね、大きいお風呂に入ってはーってやってるだけでもだいぶね、なんかやっぱり違いますよね。普段ね、僕シャワーしか入らないんですけれども、久しぶりにね、あの大浴場に入って、ゆっくりね、足を伸ばしてゆっくり湯船に浸かることができました。
ちょうどね、他にお客さんも一人途中から来たんですけども、それまではね、僕一人だけだったんで、結構ね、楽々ゆっくり入ることができましたよ。まだ時間も早かったからかな、6時過ぎに確かお風呂に入りに行って、今の時刻は19時8分ですね。綺麗な大浴場で、シャンプー、リンス、コンディショナーとそれぞれね、別々で分かれてるタイプで、ね、地味に嬉しいですよね、こういうので。ね、なんかお湯が、人工のやつみたいなんですけれども、炭酸泉みたいな感じ、ブクブクブクって泡が出てくる感じなんで、すごくね、なんか気持ちよかったですね。お湯の温度もね、結構ぬるめの設定だったんで、結構のんびり本当に浸かることができましたよ。ちょうどね、いい感じに入りました。ナマコもね、これ結構いっぱい入ってるんで、なかなかね、おつまみにいいですよ、これ。はい、お次はこちら、京都伏見のお酒、月桂冠名水仕込み。嬉しい 210ml ということでね、次はこちらをいただきます。パカッと。ワンカップってね、結構久しぶりに僕飲みますよ。人生でね、2回か3回しか飲んだことないんですけれども。パコッと。お、いい感じ。では月桂冠いただきます。ね、ザ日本酒って感じがします。このね、月桂冠の日本酒とね、鯉の旨煮、これと一緒に食べたらね、絶対合うんじゃないかなって思うんですよ。そういえばね、卵食べてなかったですね。卵、これ卵、これいただきましょうか。鯉の卵ですよ。で、これを、あー、合いますね。やっぱりね、このね、川魚には、日本酒がぴったり合いますよ。合うというかね、これと一緒に食べないと、なかなかね、やっぱり生臭さというか、川魚特有のちょっとした臭みというかね、やっぱりありますね。こうやってね、日本酒と一緒に食べたらね、これがね、本当に最高のお酒のつまみって感じで、いや、美味しいですよ。これでね、500円なんで結構安かったと思いますよ。なかなかね、その辺では鯉って売ってないですもんね。ぜひね、皆さんも錦市場に来て、このね、川の魚を食べてみてください。そうそう、これを忘れてました、これを。これですね、これ。タラの白子です。これもね、さっきお魚屋さんで買ってきたんですよ。確かね、これで350円だったかなと思います。タラの白子をいただきましょう。もみじおろし付きのポン酢でいただきますよ。いや、これはね、ものすごいタラの白子っていう感じの味がしますね。はい、もう一本いただきましょうか。最後は氷結グレープフルーツ味です。ではね、氷結いただきます。もうね、めんどくさいんで、コップには注がず、このまま缶のままね、いただきたいと思います。やっぱり氷結は美味しいですね、氷結。1階のところにあるドリンク、無料ラウンジコーナーにあったドリンクをね、今から飲みに行きたいと思います、ね、このお茶をいただいていきましょう。ついでといったらあれなんですけれどもね、コーヒーとかもね、いただけるみたいなんで、ちょっとコーヒーもいただいていきましょうか。コーヒー、ほらほら、こんな感じでね、今入れてくれてますよ。コーヒーをいただいています。どうでしょう、これがね、夜のラウンジでコーナーですよ。ラウンジコーナー、なかなかいい雰囲気ですよね。他にお客さんも誰もいないですよ。いい感じ、いい感じ、いい感じ。はい、では今日はそろそろおやすみなさい。はい、おはようございます。朝になりました。今日の天気は残念ながら雨です。ということで、今日はこの後またすぐにお家に帰ろうかと思います。こうやってね、本当に泊まりに来るだけっていう、そういうね、使い方ができるっていうのも近場一泊旅のメリットですよね。こんな感じでね、またいろんな旅の動画をご紹介できればなと思っています。これからもどんどん旅の動画をアップしていきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。トロシアでした。ではね、また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイと。